ギリス映画を見た時にいっぱい、イギリス映画かっこいいなと思ってエスペクトバトルな外国人にナンパです。外国人にナンパされるするんです。本当にテストのためだけの英語だったので、英語を学ぶことはすごく普通だったんですよ。500点前後だったんですけど、今は826点まで。すごいな。さあ、セキララグロコビライフ、今回はこの東洋学園に通う皆さんの学生生活での本音を聞き出してワイワイガヤガヤ話をしていく、そんな企画です。収録にあたって参加者全員に事前にアンケートを、ね、やってもらっています。なかなか興味深い本音の面白い回答ちらほらありました。それではまずは皆さん、最初にお聞きしたいテーマはこれです。キャンパスライフ、私これに夢中になっています。女の子から本田さん。はい、ですね、私は映画が好きすぎて。どんな映画好きなの？ゾンビまあアクションでも、でも洋画が一番好きなので、うん、洋画なら割と何でも見ますね、うん、それは何？家で見るの？いや、実はですね、とうとう映画が好きすぎてサークルを作ってしまったんですよ。そうなんです。なので家でももちろん見るんですけど、学校の大きいスクリーンを使って見ることもできるんです。これ楽しいです。週どれぐらい見る？週さすがに2回とか3回見ないよね。結構みんな忙しいので、うん、なかなか集まれないんですけど、定期的に集まって映画見たり、自分が見てきた映画の話をしたりして結構盛り上がってると私は思うんですけど。そのサークルはこう、はい、ただみんなで映画を見るだけなの？いや、こう見てきた映画の討論っていうんですか、熱く語り合うんですよ。そう、なんか私すごい偏りがあるのであんまり理解してもらえないんですけどそれでも伝える。なるほど。さあ、他の人にも聞いてみようか。じゃあもう一人ぐらい女の子、板倉さん。はい、はい。私は外国人にナンパです。それは何？外国人にナンパされる、それともするの？するんです。するんです。例えばどういうこと？私1年間オーストラリアに留学経験があるので、もう日本に帰ってきてから英語を喋る機会がないので、もう喋りたすぎて街で観光客とかを見かけたら自分から話しかけるんですね。昨日も自分、友達とレストランに行ってお会計が終わって出ようとした時に、待ってるお客さん、外人の方がメニューを見ていて、日本語だったので多分なんかちょっとこの辺にハテナマークがあったので、で 目があったんですよ、僕が、はいっつってで、Where did you get? とか言って英語でちょっと得意の英語で話しかけてみたんですよ。でそしたらなんか、Where is this? とか言って、何ですか、大盛りのマーク、プラス200円で大盛りっていうのを刺されて、What does this mean? とか言って聞かれたので、I said, this is like maybe, make bigger, large size? とか言って言って、で、Oh, I see! とか言って、I wanna get this! とかいう、ちょっとそういう little conversation をして、Are you visiting? Yeah, we are visiting. Oh, okay, enjoy Japan! って言って去りました。いやさ、今、大した話してないんですよね。でもなんかちょっとすごい感じしたよね。大したこと言ってないです。さあ、女の子がこれだけね、パワー出したところ、次は男の子聞いてみようか。さて、誰にしようか。明石君。はい。イギリス英語に一目惚れです。おお。自分は
将来こう英語を使った仕事をしたいと思ってて、まあ、それで勉強の一つとしてよく映画を見るんですけど、こうイギリス映画を見た時に、うわイギリス映画ってかっこいいなと思って、それでやっぱりイギリスに留学してイギリス英語を学びたいと思いました。イギリス映画で初めて一目惚れした映画ってハリーポッターですね。ハリーポッターなんだ。ハリーポッターのどんなところ？やっぱりイギリス英語のあの発音がこうスカッとしてた気持ちいいですよ。そうなのか。だからその場面とかでもうキュンってこう掴まれた瞬間だったの。エクスペクトバトルな。他にはどうだい？英語でこれだっていうね。はい。はい。浅川君。はい。私はイングリッシュラウンジです。今夢中になっているのは。おあのイングリッシュラウンジっていうのはこの大学の中にあるあの英語でしか喋ってはいけない施設なんですけれども、そこであのこの学校に来ていらっしゃるネイティブの先生がお昼休みの時間にみんな集まってきて、そこで一緒に昼食を食べながら授業とは全く関係のないプライベートなお話ができるんです。でそこであの例えば自分の知らない英語の表現をあのネイティブの先生からこういうふうに言うんだよっていうふうにあの教えてもらったりして。浅川君昔から英語得意だったの？いやそんなことは全くなくて、あの高校の時はむしろあの理系科目の数学や物理がすごく好きだったんですよ。で英語は本当にあの、うん、こんなに分厚い参考書をとにかく丸暗記して本当にテストのためだけの英語だったので、うん、英語を学ぶことはすごく苦痛だったんですよ。でもたまたまテレビ番組をつけたらすごく面白い先生がわしゃわしゃとみんなを笑わせながら英語を教えてるなと思って、大西先生、この大学にいる先生なんですけど、それでその番組をあの見るようになって、でそれであ英語がすごくよくわかるようになったので、で今どれぐらい、なんだろう、例えば TOEIC とかでどれぐらい力がある？昔受けた時は500点前後だったんですけども、うん、今は825点まで上げることができる。 825? はい。すごいね。じゃあもうこのままネイティブ並みにいっちゃうかな。結構ね、こう夢中になるっていうところで、やっぱりあれだよね、こう英語をね直接っていう場合もあるけれども、他のねところからこう関心を持って、でこう生活の中のものとかいろんなところからこう発見していって、でこうああそうかっていうのがねこうあるもんだよね。なるほど、ありがとうございました。じゃあ